この試合に臨むにあたって最初から行きますと、その言葉通り攻め続ける青コーナー、17歳の北村忠康。この第3ラウンドも前に出ます。それに応戦するように左のフック、そして右のストレート、パンチを返していきました。上半身を揺らしながら攻めるジャッカル川原です。両者の気持ちと気持ちのぶつかり合い、第3ラウンドに入っています。契約53キロ4回戦です。左のフック、そこを左で返します。上半身を揺らして相手のパンチをかわします。左のフックを連打で出す。左のジャブを続きます。ジャッカル川原、低い姿勢からの打ち上げも得意に見せます。すでに第3ラウンドに入っています。契約53キロの4回戦、赤コーナーに岡ジム、31歳でのデビュー戦、ジャッカル川原、本名川原学。そして青コーナー、17歳でのデビューとなりました、横尾足立所属、北村忠康。バンク、相手の顔面を軽く捉えました。ジャッカル川原です。もう一つカウンターで返します。今度はボディへ、ジャッカル川原です。相手の動きをまず見て、そして落ち着いてパンチを出していくジャッカル川原。ミノストレート、相手の顔面を捉えました。リング上で目まぐるしく動き回っているのは北村ですが、しかしパンチでは相手の動きをしっかりと見て返していく冷静な動きが目立っているジャッカル川原。ここはジャッカル川原がこの第3ラウンド前に出ていくシーンが目立ちます。ロープに一瞬追いつけた北村、しかしここも冷静です。返します。左のフック、相手の顔面顎あたりを捉えました。ジャッカル川原、北村も返していきます。また前に出ます。ジャッカル川原、第1ラウンド2フック、相手の顔面を捉えました。第1ラウンド第2ラウンドでは北村の先手先手が目立っていたんですが、ジャッカル川原もこの第3ラウンド主導権を握りつつあります。上半身を振って、そして相手のパンチを見極め、今度は右ラッパー、カウンターで返します。今度は右の顔面を捉えた、ボディを連打、ジャッカル川原。ここで第3ラウンドが終了しました。共にデビュー戦、そのデビュー戦を勝利で飾るのはどちらか。契約53キロ4回戦最終第4ラウンドに入りました。まず北村が攻めていきます。追い詰めていった北村、17歳、返していく。31歳のジャッカル川原、上下でアッパーストレート、リエスになるから。第2ラウンドあたりで左目の上あたりを偶然のバッティングによりカットしている17歳の北村忠康。しかし北村、攻撃の手は緩みません。最終ラウンドに入っています。普通の人生は嫌だからと中学生から始めたボクシング、今日が17歳デビュー戦となりました。陽子私の北村忠康に対し、赤コーナージャッカル川原、こちらは27歳とボクシングを始めた年齢は非常に遅いんですが、31歳でのデビュー戦、ジャッカル川原。第3ラウンドあたりからジャッカル川原が北村の動きをしっかりと見て、そして非常に有効なパンチを時折出していきます。北村タフです。前に出ます。オルスナ右のストレート、しっかりとかわす、そしてカウンターを出す。ジャッカル川原です。最終ラウンド、刻一刻と時間は過ぎていきます。まだ両者ダウンは奪っていません。デビュー戦です。契約53キロの4回戦、またロープに追い詰めていった北村、カウンターで返します。両者の体型がほとんど
変わらないため吉井が顔面を時折相打ちで打ち合う時もあるんですが、ジャッカル川原上半身を振ってそしてパンチを出します。またパンチをかわせ、そして右のアッパー、そうアッパーそれと勝負入れる。残り時間がもう間もなく1分を切ろうとするところ、契約53キロ4回戦共にデビュー戦です。井岡ジムのジャッカル川原31歳、横尾足立ジム北村忠康17歳、対照的な2人がこのリング上大塚府立大会館第2競技場デビュー戦を飾るのはどちらか。先手先手でパンチを出していく北村か、相手の攻撃をしっかりと見て、そして有効なパンチを距離出していく赤コーナーのジャッカル川原か。残り時間が少なくなっていき、そして両者がまた激しく打ち合おうとするところ、ジャッカル川原が前に出ます。北村が返します。もうガードの上からも関係ありません。とにかくパンチを出します。両者ニノック残り時間ありません。10秒を切ってきました。契約53キロ4回戦共にデビュー戦、ジャッカル川原北村忠康両者の激しい打ち合い、今試合が終わりました。4ラウンドをこのデビュー戦で戦い切った両者、大きな拍手が寄せられています。大塚府立大会館第2競技場、試合は判定となっています。最初の結果発表いたします。ジャッジ宮崎聡39対38、ジャッカル川原。まずジャッカル川原が取りました。ジャッジ野田正弘39対38、北村忠康。北村も一つ取りました。ジャッジ菅間栄一38対38、以上三者三様の判定によりドロードロー引き分けでございます。赤コーナージャッカル川原31歳プロデビュー戦、青コーナー横尾話の北村忠康17歳、こちらもプロデビュー戦。この両者の一戦は激しい打ち合いで幕を開け、そして激しい打ち合いで幕を切りました。デビュー戦ともにドローでのスタートです。デビュー戦でした、どんな感想を持たれましたか。デビューで緊張もあって、もう少し思うように動けたら良かったと思うんですけど、次頑張ります。相手の選手はどんな感じでしたか。思ったよりスタミナがあっていい選手だと思います。17歳ですよ、はい、僕も負けないので練習頑張りますんで。次の試合に向かっての抱負を聞かせてください。次は何としても勝ちたいと思いますので、また応援よろしくお願いします。ありがとうございます。どうでしたかデビュー戦の舞台は。もう1ラウンドからもう倒すことばっかり考えてて、でも倒されへんかったのがちょっと残念ですわ。引き分け、また今度あの人とやりたいですね、いつか、うん、その時は勝ちたい。ありがとうございます。次に向かっての抱負を聞かせてください。もっとパワーつけて、もう倒しまくる選手になりたいです、うん、頑張ってください。ありがとうございます。